有識者は今日はいないっていうことね。そうですね、ちょっと今日はちょっと獲得できなくて。はい。まあ、ジジイの独り言企画。はい。うん。まあ、あの、見る人が見ると、つまんねえなって思われるかもしれないし、あ、なんか面白いこと、あ、参考になるなってこともある。うん。うん、はい。行きましょう。はい、テーマは、はい。本日のテーマはですね、あえて失敗をさせるっていうテーマで。あえて失敗をさせるね。はい。あのね、ちょっとこれこんなこと今やったらえらいことになるかもしれないんだけども、うん、昔その時間、尾崎さん時間を守りなさいってよく言うじゃない。あなた社会人にも学生にもね、はい、うん、時間は大事だよ。はい、結構聞きましたね。小さな約束事は大事だよってよく言ってきたじゃん、うん、はい。大きな約束事は誰でも守るけども、うん、小さな約束事をないがしろにするとそこからもつれていったりほころびが出てくってよく言ってる、はい、遠征に連れて行きます、はい、ね、で消灯は設けない、はい、おい10時に寝ろよって言う、うん、でも明日の朝7時に散歩だぞって言う、うんうん、ね、だけどうちのチームは消灯を設けない、うん、中学生から自己管理をしっかりしましょう、うん、と朝7時になって寝坊するやつが出てくる、ね、でそういうこともずっと中1ぐらいからいろんなこうシチュエーションを作ったり、はい、いろいろこう考えながらやっていて、今日のテーマはあえて失敗をさせる、うん、ふっと今思い浮かんだ光景があったんでこういう話をするんだけど、ミーティングを9時から8時から、うん、食事してからまあ8時か9時から始めます。でミーティング1時間終わった後、国数国語数学社会とかって言って尾崎さんが授業をやる、うん、夜やるんですか。いや当時やったのよ。ね、はい、まあ、当時名古屋 FC は20年以上前からスタートしてんだけども、うん、成績があまり良くなくても漢字ぐらい書けたり読めたりした方がいいよ、はいはい、ね、国語は語を取れなくても、うん、読み書きだけはしっかりしといた方がいいよ、絶対役に立つからって、うん、まあ今はその時代はそんなスマホで変換してポッポッポってこうね、うん、やれるような時代に来るとは思ってなかったから読み書きと時間とかってよく言ってたの、うん、でその目的は夜国語とか数学とかやる目的は、はい、12時ぐらいまでやって、うん、夜の、うん、明る朝寝坊させよう意図的にですか。そうそうそう、あえて失敗をさせようと。おー、はいはい、時間を守るってことはどんなに辛いことかとか大切なことかって言ってで国語と30分国数シャーリーエーってやったような気がする。おー、うん、全教科なんですね。そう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 、5教科ね、はい、まあ、みんな練習やってさあ、うん、食事して、うん、ね、こんな状態で12時ぐらいまでやったお休み、朝明日6時半7時、うん、ね、散歩だよっつって玄関集合いって、はい、でその時名古屋市も7、80人5、60人、連れて行ったわけだからさ、はい、あれ3人ぐらいしか来ないよ全然来ないじゃないですか。あえて失敗させたらいいけどっつって、はい、で本当に人数少なかったのよ、はいはい、でまあ当時の記憶この話もちょこちょこしてきたんで、はい、細かくは分かってないんだけども3人部屋3人部屋5人部屋20人部屋って言って大部屋とか、うん、
大部屋と小部屋がこうランダムになってて、遅刻した部屋は大部屋の子だった。おお。だから20人ぐらい遅刻したのよ。はいはい。寝坊しましたー言って。でそこで2つのことが分かった。ああ夜遅くすると寝坊する、寝坊したらダメだよっていうことを教えるためにあえて失敗をさせて寝坊しました。はい。あキャプテンを中心に、散歩よりも先に説教から始まります。ただ一つ思ったのは集団心理で3人ぐらいのところはね来るのよ。お3人ぐらいと誰かが起きるじゃなくて、なんか役割分担決めてるんだ、お前ちゃんと目覚ましかけろよとか。はいはい。ねえ。だけど20人目はね、誰かが起きるだろうっていう心理が働いて、はい、誰も目覚ましとか、中1でさ、目覚ましをかけるような、それこそスマホなんか持ってないわけだ。ああ、はいはいはい。時計すらも持ってない可能性もある。お可能性的には確かにありますね。そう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 。だって20年前だったら、たかしが3歳、4歳だったよ。ね、はい。スマホはないですね。じゃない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 。携帯はあったけど、はい。スマホはない。ないですね。うん。弁当箱のような携帯だよ。ちょうどその時代、ね、俺、自分は知らないですけど。でしょ？だから、そこで、あ集団心理って怖いよなって、誰かが誰かが誰かがって言ったら自分はやんないんだなとか。ああ、はい。で、自分が起きてみんなを起こすっていうこともできなかった、その時はね。ああ、はい。起きた時はもう遅刻してて、最初のやつが。はい。だから、まあ、あえて失敗をさせる。まあ、今はこれたまたま時間っていうことについて合宿に行ったから、まあ、あえて時間を守らせるために、夜遅くまで起こしておけばね、ペチャクチャペチャクチャやったりテレビ見たり遊んだりして学生が起きてて勝手に遅刻をするっていうわけじゃなくて、意図的にこっちがね、夜も勉強しましょうバリにやって失敗をさせたら、あ集団で遅刻してしまいましたっていうのがね。でもさ、今の時代はさ、ピッチでもやっぱあえて失敗をさせる、いわゆるチャレンジをして失敗をして、そこからこう次トレーニングをして、失敗をしたことをトレーニングして次のゲームでチャレンジするっていうことがあるじゃんね、はいうん、だから僕らぐらいにこう経験者は、子供たちがこういうことやったらこういう失敗をするだろうっていうのはある程度わかるわけ。ああはい、経験してるから。そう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 、じゃあサッカーで言ったら2対1をやりました、パスか突破かっていうね、2択でやった時に、はい、まずデモンストレーションをパスから始めたりしていくとパスしかしない。ああはいはい、2対1って言った瞬間にパスするわけ。はい、パスをしていって1人をかわさなくちゃいけないと思うわけ。うん、中1の初めてに2対1やったりしたらそうなるよ。へえ、うん。あ、もう本当に見たものをそれそのままやっちゃう。そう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 。そうそうそう。まあ見たものとか、その2対1で、ゴールを目指しましょうというと、はい、パスが優先だと思っちゃう。ああ、はい。ね。で、まあ突破っていう話を、いや、2対1だけど1対1だったら仕掛けなさいって言って、はいね、その仕掛けさせて失敗して、失敗させると、いや横の人はどうやってこうパスをもらうふりすれば突破がしやすくなるでしょっていうようなね、これ当たり前のことを小学校の高学年ぐらいからもとか低学年とは言わないけども、はい、その判断をどうするかとかいうために失敗をさせて、こうまあ百聞は一見にしかずだな。もうはい、その失敗を話を聞いたところで何ともならない、だったら失敗をさせましょうという、そういう昔の人はよくいいこと言ったもんでね。百聞は一見にしかずっていうのも、いつの時代の誰が言ったか分かんないけど皆さん知ってるわけじゃん。はい、で100回聞きより1回見た方がいいと思う、うん、ね。
じゃあ失敗はこうだよ、失敗した方がいいよって言ってても、いっぺん失敗させた方がいいと、はい、命取られるわけじゃないから、うん、失敗して命取られちゃったり死んじゃったりしたら意味ないもんな。そうです ね, ね。だから程よい失敗をちゃんとさせて、うん、でその失敗をこう題材にして次のステップに進むっていうやり方だから、あえて失敗をさせる、あえて遅刻をさせたっていうさっきの話があったね、うんうんうん、だからやっぱそういうことを考えると、こう失敗っていう言葉がなんとなくこうネガティブになるじゃん。そうですね、うん、だけどもやっぱそういうこうその失敗がダメなことの失敗もあれば、うん、役に立つ、うんね、材料になる失敗っていう考え方をすれば、はい、失敗は成功の母だ、はい、あね、うん、失敗は成功の母である、はい、うん、失敗は成功を生むっていうことかな、はいはい、うん、まあそういうような感覚でいけばね、うん、あの失敗をさせる経験を豊富に持ってるか持ってないかっていうのは指導者にはまあ必要かもしれない。はいはい、でもね、その失敗も今みたいな失敗ならいいんだけど、はい、結構きつい失敗もいっぱいあったわけじゃん。まあ勝った負けたを、負けたを失敗とは言っていけないのかもしれないけども、はい、ここを勝ったら全国大会に行けますとか、ね、うん、皆さんそういう戦いを強いられとるわけじゃない。はい、ね、その時に失敗したら本当に落ち込むよ。ね、でも何回同じ失敗したって勝てない時は勝てないし、うんうん、まあだからその失敗をあえてさせるっていうのはトレーニングとかね、はい、意図的なシチュエーションで失敗をさせられるかどうかっていうのはやっぱ経験と、はい、が一番大きいじゃん。うん、本番で失敗させられんし、本番は一生懸命やろうとして失敗しちゃった、あ負けちゃいましたとかね、はい、うん、だから怪我だってそうじゃないね、小崎さんがいつも言う体調管理ね、怪我のこうケアね、かなり口うるさく言うわけじゃん、はい、交通事故だとかその普段の生活の中のアクシデントね、不注意による、うん、怪我とかはいね、こういうのもあえて失敗はさせられないじゃない、うんうんうん、だからあれだけその100分100回聞かせるわけよ、はいはいはい、ね、俺ちゃんと数えたんだよ高橋。言うたびにですか。そう1ヶ月の間に今回同じことを100回言いました。100分は一気に知らずないって。実際に実行するんですよ。そう今日は83回目です言って、あと17回言いますんでよろしくって言うとインパクト高いじゃない、子供には。ああ、うん、まあだからこれを見てる例えば若いね指導者の人がたまいるとするんだったらね、はい、そのさっきのわざわざ合宿に行って夜遅くまで勉強させて遅刻をさせるっていうことも、はい、こう発想としてはないかもしれないじゃんね、うん、はい、うん、でもそういうアイデアとかね、うんうん、だってサッカーってピッチ上のことだけ教えると思ったら大間違いださ、はいはい、はい、ね、やっぱこうさっき言ったように、うん、あの時間を守ることとか90分間の中で戦うことであったりね、はい、当然試合前の準備とかマネジメントとかみんなやっぱりやっていかなくちゃいけない、うん、はい、うん、だから時間を守ることも当然社会でも必要だし、はいと、はい、いうことで、まあ、そういうたまたまふっとあえて失敗をさせるっていうテーマだったんで、はい、これをやったのは今36歳ぐらいのやつらです。それが13歳の時にやりました。あ、そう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 、だから中1の時だ、中1、中2で13歳、14歳の時にやって、うん、でその時間を守るってことをこういうやり方で覚えさせたっていうのがちょっと強烈にあえて失敗をさせるっていうとピッチ上よりもそういうことが出てきちゃった。まあでもゆっくり考えたら、
このソロ企画はいつもこう、さあ何話すって言って、たかしがテーマを言って、もうその場でパッとこう思い立ったことを言うから、はい、二十数年間の歴史の中だったら、また探せば出てくるかもしれないんで、結構いろいろ、ね、また今度、そうそうそう、いくらでも失敗させたことあるもん、あえて。うん、だからまあそういうことも含めると、まあ、今日はたまたま時間を守るというね、でちょっとお話をさせてもらいました。はい、はい、ということで今日はあえて失敗をさせる、うん、時間をしっかり守る、子供にする、はい、なんかサッカーにかけ離れたところでいましたはい、はい、ということでありがとうございました。はい、今回もありがたいお言葉ありがとうございます。はい、どうも。